We going ham, y'all, hard as a mother. So crank it up. Let's throw that party in my cup. Y'all, that's where the weekends come and we can't get enough. So crank it up.改めましてこんにちは。私たちはここ習志野市を拠点とする社会人アメリカンフットボールチームオービックシーガルズの専属チアリーダーシーチアです。今日はこのイベントを盛り上げるためにやってきました。ここにいる方でオービックシーガルズの試合を見に来たことがある方はいらっしゃいますか？いらっしゃいますね。ありがとうございます。今シーズンこそ日本一を奪還するために熱い参戦をよろしくお願いします。それではここからは本日のイベントを楽しみにやってきたシーチャーのメンバーをご紹介します。向かって右側、本日がイベント初出演、フレッシュエナジー全開すみれ。シーチャーのスパイシーガールマリ。大人の魅力に引き込まれること間違いなしリーナ。同じく今日がイベントデビュー戦、高身長で見せる華のあるパフォーマンスにご注目メイ。そして私マイです。ぜひメンバーの名前と顔を覚えていってくださいね。それでは続いては実際にオービックシーガルズの試合でも行っている応援練習をシーチャーと一緒にやっていきましょう。とっても簡単ですので皆さんぜひ覚えて帰ってくださいね。まずは手を4回叩きます。そしてここ習志野市を声に出していきましょう。4回手を叩いたらならしのと声を出していきましょう。4回叩いて習志野です。それでは音楽に合わせていきましょう。ミュージックスタート。さあ皆さん一緒にお願いします。1、2、3、4、ララシのトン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 ララシの皆さん元気よくいきましょう。トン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 ララシのまだまだいきますよ。ララシのせーのララシのトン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 ララシのラストは元気よくいきましょう。ゴー。ありがとうございます。それでは引き続きしーちゃんによるパフォーマンスをお楽しみください。Go!
アのパフォーマンスはお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。私たちも皆さんにお会いできて嬉しいです。さて6月21日は昨年27対23と接戦だった野島相模原ライズとの試合を控えています。場所は相模原イオンスタジアムで12時キックオフです。アメフトを初めて見る方もそうでない方も全員楽しめる試合になること間違いないので、ぜひ一緒に参戦いただけると嬉しいです。本日はありがとうございました。引き続き、シーチアと写真撮影を行いたいと思います。写真撮影ご希望の方こちらに、並んでいただきまして順番に、撮影させていただきます。よろしくお願いします。